っきりやられましたね。針ごとなくなってます。なんか当たってますね。どうかな。よし、引っかかった。なんだろう、ものすごく速い。なんこれ。いや、シーバスかな。チヌじゃない。ああ、シーバスっぽいね。シーバスやね。ちょっと沖で弱らせるか。シーバスやったら針外れするね。すごい元気がいいです。シーバスやね。多分50センチぐらいのところで当たりました。深さが。瞬間的にものすごい力で引くんで、針外れがすごい気になりますね。だいぶ寄ってきた。ちょっと正体だけは見たいね、早く。まだまだだね。針がちっちゃいけんね、シーバスやったら。なんかそっちに行かれたらやばいっちゃうんで、まさかあそこまで行くってこともあるよね。念のためにこっちに引っ張る、向こうに、こっちに引っ張るか。で、あっちに行かせよう。なんやろ。あ、メイトや。メイトやったね。チヌじゃないね。息を吸わせますか。息を吸わせて弱すぎる。よしよし。
よし、ゲットゲット。あ、チヌある。これ50センチの玉枠なんで、一応40センチはいってますね。まあ50はないんで適当に、ここで47。来たぞ。捕まえた。いただな。フグ。あっちのあれに行かれたらいかんね。こっちに行く。ゆっくり遊ぶ。今日最後。割り釣れようね。餌買ってこうかな。濁っとうもんね。今度こっち行ってもらおうか。38のチヌ、38のメーター予想が。
た、釣れた、捕まえた。あ、うわー、えらい引くね。多分でかいよ。でかいね。最初えらい余裕だったの。さてと、これは絶対取りたいね。あら、なんで、あら、まだ引っ掛けとるよね。よし、余裕で泳ぎよね。ちょっとまずいね。こっちに向かっていくよね。障害物に向かって。あら、あん中入るよ。うわうわ、絶対やばいね。でかいね。うわ、これ対処しきりかいな。よいしょ。そっちは逃げてもいい。いや、焦るな。さあ、年なしのような気がする。浅い方には逃げていい。ここだけはまずいね。よし。絶対こっちに引っ張っとかないかんね。こっちやね。こいつ体力あるっちゃね。姿を現せ。こっちが、こっちで勝負するか。離れたところで、離れたところで勝負する。見えてきた。まあ、草原ないね。全然年なしじゃなかった。
2